はいどうも、ホルモン島田チャンネルのブッチャー島田です。スーパーで売っているサイコロステーキ、なんだか通常のお肉とは違うな。そんな風に思ったことある人いますよね。今日はサイコロステーキの謎に迫ります。それでは早速やっていきましょう。今日はこれです。牛サイコロステーキ。スーパーの精肉コーナーにあったものを買ってきました。精肉コーナーではなく、冷凍食品の売り場にあったりもしますね。原材料名を見てみると、牛すじ加工品、牛脂、食塩、砂糖、大豆タンパク、ブドウ糖加糖液糖、乳タンパク質、水飴、香辛料、粉末卵白などいろいろな材料が使われています。商品名のところにも成形肉と書いてあります。お気づきの方もいるかもしれませんが、これは生のお肉をサイコロ状にカットしたものではありません。これはお肉の端材などを使用して作られる加工したお肉です。今回用意したものは主に牛すじを使用して作られているようです。ここ最近お肉の値段も高騰しているので、端材の使い方一つでお店の売り上げも変わってきます。匂いを嗅いでみると香辛料のような匂いがあり、生のお肉の匂いとは少し違いますね。お店でサイコロステーキという名称で牛肉をサイコロ状にカットして提供しているメニューもありますが、このような加工肉が使われている場合もあります。それでは焼いてどんな味なのか食べてみましょう。この生の状態は綺麗なピンク色ですね。本物の肉とは油の入り方や繊維の感じが違いますね。特に油は引かずに焼いていきます。成形肉はハンバーグと同じで細かくしたお肉をまとめています。そのため菌が付着した部分が肉の内部に入っている場合もあります。なので生焼け状態で食べたりせずに、必ずしっかりと火を通して食べるようにしましょう。焼けたので中がどんな感じかカットしてみます。肉の繊維などはなく、指で潰すと肉汁が染み出てきます。それでは食べてみましょう。いただきます。しっかりと味がしますね。ソーセージとかスパムを食べているような感じです。歯切れよく何も知らずに食べたら柔らかい肉だと思いそうです。このまま食べると普通の肉の味じゃないって気づけますが、味の濃いソースとかがかかっていたり、料理に入っていたら気づかない可能性もありますね。それでは今日はこの牛すじを使って自家製のサイコロステーキを作ってみます。今回お肉を決着するのに使うのは、今まで何度か登場しているトランスグルタミナーゼです。先ほどのお肉の原材料名の最後に酵素と書いてありましたが、おそらくその酵素はこういった決着剤です。この食品への添加物表示事項にも書いてありますが、このトランスグルタミナーゼは酵素が失活している場合は該当する添加物なし、酵素が失活していない場合は酵素の表示をすればいいようです。酵素だけ書いてあるとなんだかわかりませんが、こういった表示のルールは他にもありそうですね。まずは筋肉をミンサーで細かくミンチにしていきます。2度引いてしっかりと細かくします。ボウルにお肉を入れて、塩、砂糖、ホワイトペッパー、トランスグルタミナーゼ、水飴を加えてよく混ぜ合わせます。四角い容器に肉を詰めて冷凍庫で固めます。固まったので取り出します。取り出したお肉をサイコロ状にカットします。冷蔵庫で解凍したものがこちらです。普通のお肉だけだとちょっと柔らかいですね。大豆タンパクや粉末卵白などが必要でしたかね。これを硬くする方法がわかる方いればぜひ教えてください。ゼラチンとかですかね。それでは焼いて食べてみましょう。結構油が染み出ますね。この油を中に閉じ込める加工も必要そうです。カットしてみましょう。サイコロステーキというよりはハンバーグですね。そう考えると市販の成形肉はいろいろな材料を使って形を整えていそうですね。それでは改めて食べ比べてみます。いただきます。今日は酔わないレモン丼を飲んでみましょう。ノンアルコールレモンサワーです。こだわりレモンサワーテイストとのことです。グラスに注いだ感じはレモンサワーですね。味はレモネードですね。ノンアルコールレモンサワーという表現の違いで感じ方や使用用途は変わるかもしれません。それでは改めてサイコロステーキ食べてみます。はいはい、次は俺のサイコロステーキです。これは練りが甘かったかな。
市販のサイコロステーキは焼いても形を維持していますね。しっかりと固まっている感じがします。重しなどをしてしっかりと圧をかけても良かったですかね。あと噛んだ時の油や肉汁も多く染み出ます。中に保持させる方法が必要ですね。市販のサイコロステーキの方がより複雑な味なので、ナツメグとかを足しても良かったかもしれません。こういった加工の工夫があるおかげで無駄がなく食材が使われていると思うとすごいですね。自分で同じものを作るのは難しそうです。加工などせずに他の調理方法を考えようと思います。今日も美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、本日の動画は以上です。最後までご視聴ありがとうございます。サイコロステーキいかがでしたか？身の回りの食品を詳しく見てみるのは勉強になりますね。自分たちは群馬県前橋市と高崎市でホルモン島田というホルモン屋をやっています。群馬には美味しいお肉を食べられるお店がたくさんあるので、もし群馬に来た際はいろいろ探してみてください。この動画がいいなと思いましたらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。